そんなわけで隠れ家の建て方とか錬金術を使ってできたりしないかなって。気軽に頼れとは言ったが、独り立ちしたばかりだろ。自分たちの隠れ家作りで早速音を上げるのか。やっぱりそううまくはいかないか。だいたい一人前の錬金術師が作ろうと思い立ったなら、それが何であれ、まず自分でレシピを想像すべきだ。柱なら柱、壁なら壁、いや家丸ごとすらも調合の結果として捉え、そこからレシピを想像する。レシピを想像する、錬金術で作る他の道具みたいに。重要なのは想像と結果を直結させる勘だ。私なら材料は想像を実現するための触媒と考える。私たちの隠れ家、結果、想像、材料、なんとなく分かったかも。あっと、ありがとうアンペルさん。お前が私の独り言をどう生かそうが私の知ったことではない。せいぜい驚かせてみろ。わかった、すっごい隠れ家を作って二人を招待するからね。なんだ。いや何、錬金術師というのはどいつもこいつも可愛いと思っただけだ。思いついたって本当？小さくても建物だろ、そんな一朝一夕に思いつけるもんなのかよ。適当な思いつきで直してもすぐ崩れるんじゃ。アンペルさんみたいにうまく説明はできないけど、私の隠れ家の完成形をイメージしてみたの。イメージ？そう、家ならどんな感じの材料が必要かってある程度推測できるじゃない。それが分かればどの材料をどう錬金術で調合すればいいかもなんとなく分かってくるわけ。そうなのか。ちょっと待ってよ。これとこれ、必要な材料をまとめてみた。これだけ揃えば隠れ家が建てられる気がする。この材料を作るための原材料もたくさん採取しなきゃいけないけど、この材料から調合完成までがつながっていく錬金術師としての確信ってやつ、信じてくれる？ま、面白そうではあるか。このメモにあるものを用意すればいいんだな。僕もどうやって隠れ家が出来上がっていくのか興味は湧いたかも。私も採取についていければ本当の仲間に。クラウディア、何か言った？ううん、何でも。私にも何か手伝えることはない？クラウディアには完成後に手伝ってほしいかな。レントとタオのセンスじゃ内装は任せられないからさ。随分な言い草だな、せっかく手伝ってやるっつってんのに。そうだよ、ライザは僕らのありがたみについてもう少しちゃんと認識してほしいな。ごめんごめん、ちゃんとありがたいって思ってるから。それじゃあ私はみんなが採取してる間お弁当やおやつを用意して待ってるね。ほんと？前にもらったクッキー美味しかったんだ、がぜんやる気が出てきたよ。むしろそのためにアイザを手伝うのもありだな。あんたらね。あ、そうだ、
作った材料の管理は3人に任せていい？ああ、そっか。ライザに持たせたままじゃ、せっかくの材料も錬金術に使われかねないね。そうそう、そういうこと。たく、偉そうに言うなよな。何にしてもやることは決まったわけだ。ちゃっちゃと材料を作って隠れ家を直しに行こうぜ。おお。どこに入れようかな。何を入れるのがいいかな。さあ、何を入れよう。ちゃんと考えないとね。できそうな予感。何を入れるのがいいかな。うわ、いい感じかも。さあ、何を入れよう。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。どれにしようかな。これでどうだ。うまくいくかな。やった、できた。よし、できた。おお、いつもなんとなく見てたが、やっぱり錬金術ってすごいもんだね。材料が全然違うものになるなんて、まるで魔法みたい。まだ始まったばかりよ。どんどん調合するからしっかり運んでね。森の広場まで出来上がったものを一つ一つ運ぶのか、とんでもない重労働になりそうだな。いっそのこと森で調合すりゃいいだろうに。なんでわざわざここから運ぶ手間をかけるんだ。集中が必要な調合を野外でできるわけないでしょ。量も多いし、ここでじっくりやらないと。ライザも本当の錬金術師みたいな物言いをするようになってきたね。ああ、俺も今そう思った。本当の錬金術師なの。もう二人とも張り切ってるライザの邪魔がしたいの？ああ、ごめんなさい。あ、そういうつもりじゃなくて、俺たちなりに励ましてるというか。本当？半分くらいは多分ね。さて、それじゃ本当の錬金術師の力を見せつけてあげるわよ。どうしようかな。何作っちゃおうかな。どこにしよう。何を入れるのがいいかな。
何を入れるのかいいかな。何を入れるのかいいかな。いいもの、できそうな予感。さあ、何を入れよう。おお、いい感じかも。さあ、何を入れよう。いいもの、でき、どれがいいかな。これでどうだ。うまくいくかな。悪くないんじゃないかな。どこにしよう。さあ、何を入れよう。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。何を入れるのがいいかな。うわ、いい感じかも。何を入れるのがいいかな。どれがいいかな。これでいいかな。うまくいくかな。できた、バッチリ。どこに入れようかな。どこに入れようかな。この景色見てるとなんかお腹空いてきちゃうな。お弁当持ってくればよかった。煮込んだら美味しいかも。やっちゃおうかな。